はい、どうも、カードショップ MMT の山本です。いつも動画を見ていただきありがとうございます。毎日18時に MTG 関連の動画をアップしています。チャンネル登録がまだの方は、ぜひチャンネル登録、あと高評価、グッドボタンよろしくお願いします。はい、本日紹介するデッキはこちらですね。マジックオンライン上で行われたスタンダードショーケースチャレンジ。まあ、これの優勝デッキ、ナヤアドベンチャー、これをやっていきたいと思います。はい、こちらのデッキ、の特徴としてはクラリオンのスピリットかな、まあ、これが入ってるのと、まあ、あとフェリダーの撤退、まあ、ここら辺か、まあ、あとトスキがちょっと入ってるのかな、うん、まあ、あとスカルドの決戦、まあ、新しいカードも入ってる感じのアドベンチャーデッキになります。はい、レシピの方が巨人落としが4、エッジウォールの亭主が4、ヤスペラの保証が4、カビーラの叩き伏せが3、クラリオンのスピリットが4、群れの番人が2、絡みつく花面招待が2、骸骨の巨人が2、恋煩いの野獣が4、フェリダーの撤退が4、秘密を知る者トスキが1、スカルドの決戦が4、平地が2、山が1、森が3、岩山かぶりの小道が4、深淵の小道が4、枝重なる小道が4、群馬の小道が4ということで、あとサイドボードの方もありますんで、概要欄の方に貼っときますんで、よかったらそちらの方から見てください。さあ、それじゃあ早速ランク戦で回していきましょう。まあ初見でまだ1回も回したことないんですけど、まあ優勝デッキだったらいけるでしょう。わからんけど。さあプレイ。さあ7枚でキープします。まあ、ただ赤マナがないのか。さあ土地を出してターン終了。ちょっと山を探しに行きたいな。アルセイド、間違えた。先に盛り出してエッジウォールの亭主。さあ巨人落とし、よし、これでとりあえず山は確保ですね。はい、ダクソス、さあドローしていきましょう。さあヘリオッド、もうどうしようかな。これ先にフェリダーの撤退いくか。55一体でアタック、さあ展開の語り部、はい、ブロックしない。さあ状況としてはかなりなんか面倒くさくなりましたね。さあ22のトークン出す。さあ22のトークン出す。どうしようかな。殴ろうか。とりあえず殴るか。さあ、551体でアタック。
さあ、恋煩いの野獣。あら、白マナ使っちゃってるね。まあ仕方ないけど。ターン終了。展開の語り部。ターンもらいます。スカルドの決戦。どうするか。え、攻撃しない。ターン終了。え、無視の救助犬。さあ、トークン出してくる。はい。はい、巨人落としてタップ。さあ、フェリダーの撤退。カウンターどこに置く？まあ、普通に遠くに置いていこうか。さあ、寓話の小道。さあ、トークン出す、トークン出す。ヤスペラの保証。なんか殴りにくいね。とりあえず展開の語り部一体焼くか。いや、いらんか。ターン終了。あ、こっちでかくしてもあれだよね。まあ、ある意味仕方がないところがあるんだけど。まあ、一応ヤスペラの保証がいるから、飛行でいきなり殴られて死ぬことはないんで。
巨人落としでヘリオッド。エスカルドの決戦。なるほど、フェリダーの撤退。さあ、土地を出す。プラス1カウンター置いていくか。で、攻撃しない。次のターンあたりからもう殴っていってもいいかな。夢の巣のルールス。なかなかめんどくさいのが出てきましたね。さあ、ブロック。まあ、土地を出します。プライチカウンター、プライチカウンター、プライチカウンター。さあ、切なる思い。
さあ、7体でアタック。さあ、どうですかね。さばききれますかね、これ。なるほど。それじゃあ、殴っていきます。じゃあ巨人落とし。さあ、これでアルセイドが飛んでくる。そしてヘリオッドのカウンターが乗る。さあ、そこにもう一発巨人落とし。ハンコンを得る。まあ、それは別にいいかな。はい、ルールス焼いときます。さあ、どんどん処理がされていく。ヘリオッドがいなくなった。なんかめっちゃ回復するね。これで、はい、ターン終了。さあ、こいつがめっちゃ強い。到達持ちなんで、大槌でももう無理ですね。はい、対戦ありがとうございました。さあ、7枚でキープ。さあ、ヤスペラの保証。はい、よろしく。グッドゲーム。おぼし、アドベンチャーですかね。はい、ターン終了。さあ、変容。
さあ、クラリオンのスピリット出して、白マナ、カビーラの叩き伏せ、さあアタック。さあ、恋煩いの野獣。どうしようかな。はい、巨人落とし。さあ、エッジボールの停止を出して、また11出して、アタック4点。さあ、横並びがね、気持ちいいですね。次のターンもまた並べていきたい。さあ、恋煩いの野獣が出てくる。土地を出す。恋煩いの野獣。さあ、巨人落とし。さあ、2体でアタック。さあ、このまま押し切りたかったけど、峰の恐怖来ちゃいました。ありがたいね、これ。土地出したらギリいけるけど、まあ、先にスカルドの決戦かな。さあ、4枚引く、土地出す、カビーラの叩き伏せ。1体、2体、3体、4体。4体でアタック。はい、ターン終了。さあ、次のターン、トスキでフルパンして、めっちゃドローしたい。トスキ。さあ、アタック。はい、厚かましい、借りて。ライフが残ったぞ。めっちゃカード引く。カードを2枚捨てる。これと、これもいらんか。はい。さあ、まあ、トスキいるんで、なかなか。お、発生の根本原理。あ、めくりはしないんですね、もう。はい、対戦ありがとうございました。どうしようかな。7枚でキープしましょうか。
どうなんだろうな。このデッキの強さがまだちょっとわかんないというか、BO3 では正直弱いんじゃないかな。もう何回も回してますけど、勝率がめちゃくちゃ悪いですね。特に赤単とかに先行取られたらもう逆転絶対できんレベルで弱い気がするんだけど、BO3 では強いってことかな。ちょっと本当にこのデッキの強さがよくわかんないですね。まあ BO3 だと赤単とかがないっていうことかな。まず赤単に当たった時点でほぼ負けなんだけど。さあ2体でアタック。さあ3体でアタック。はい、海の神のお告げ。さあ、ヤスベラの保証。さあ、これでターン終了。さあ、回ってないディミア、なんとか押し切りたい。せめて、何かしら、詰まってるディミーアぐらいは倒したい。さあ4体でアタック。ここで勝てんかったら勝てるデッキないぞ本当に。さあ群れの番人。まあこれはターン終了でいいか。滑りかすれ、はい。まあ相手のちょっと出方見ながらですね、これは。さあどうでしょう。巨人落としでタップします。フルパンしたいところだけど、まあ
確実に行くんであれば8点飛ばしに行こう。さあ滑りかすれ。さあタップさせる。さあ土地を出してターン終了。さああと1点。さすがになんとかここで勝ちたい。もうでもこれフルパンで OK でしょう。アタック瞬速でライフ回復、国葬の模範とかいるか。まあとりあえずこれで殴ろう。まあ1体通れば勝ちなんで。トリックスターザレスさん、これは勝ちましたね。さあ叩き伏せ。はい、対戦ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。 MO ショーケースチャレンジ、優勝デッキのナヤアドベンチャーですね。まあ使ってみて正直 BO1 でそんなに勝てるデッキではないのかなと思います。まあ、多分この優勝した大会をメタって勝てるデッキを、がこれだったっていうだけなのかなと。 BO1 の環境だと正直かなり厳しい。展開もそんなに早いわけではないので、例えば赤谷に先行取られるともうほぼほぼ勝てないですね。ほぼほぼというかもうほぼ勝て、もう 100% 勝てなかったですね。ほぼというか 100% 勝てなかったです。まあ、それぐらいきついですね。まあ、恋煩いの野獣でたまにブロッカー出せたとしてもって感じですね。正直どう回ってもきついかなとは思いますね。特にスピードが特にあるわけではないので、そしてなんか相手をコントロールするとかハンデするカウンターするそういうのもないんで、この中速になるのかな、中速ぐらいのスピードのデッキは BO1 では非常に厳しいなぁと使ってて思いますね。結構ね、押し切れずに根本原理でひっくり返される試合とか、で結局でかい呪文もないし早い呪文もないし、まあ正直よく優勝できたなと。本当に環境を読み切ってめっちゃプレイングが上手い人だったんだろうなっていう感想ですね。どうなんだろうね。まあ使い方がちょっとまだ初見で回しただけだったんであれなんかもしんないですけど、なかなかちょっと可能性を感じなかった。まああくまでも BO1 ですけどね、BO3 と BO1 ではなかなか強いデッキって全然違ったりしますしね。はい、まあそんな感じですね。まあ BO3 される方はね、サイドボードもね、概要欄の方に、まとめてデッキリストで貼っときますんでね、やっていただいたらいいんじゃないかなと思います。さあ、それでは今回ここまでです。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。